これが男性包帯です。この先の部分が末梢って言うんですけど、この末梢から体の幹、体幹って言われる方の向きに向かってこっち方向に巻いていきます。では環行体でいきます。環行体でいって最初一周したら端っこをペロッと。ここまでは一緒。よいしょ。皆さんこんにちは。こんにちは。広報カメラマンの目崎とよアローズ看護師の宮城です。ろしくお願いします。お願いします。アローズ看護師がオープンしている医療応急手当を見ていただきありがとうございます。本当コメントの方とかでもこういう時どうしたらいいですかとかすごく皆さん熱心に返していただいて全部僕たちも見させていただいているので今回は皆さん何を学んでいきましょう。今日はですね、はい、じゃあ前回は止血方法を学んだと思うので、今度はじゃあその止血がしっかり終わりました。でその後、じゃあどうやってこう、保護した後、どうやってこう固定するのかなといったところをやれたらと思うので、はい、包帯ですね、包帯の使い方を学ぶ、包帯法についてやっていこうかなと思います。今南さんの前にある包帯が皆さんがよく使っている包帯になりますか？そうですね、これ包帯になります。で実践に移る前にちょっとその包帯法の目的と、あと包帯って言っても実はいろんな種類があるのでそれを紹介していきたいと思います。その包帯を使う時の目的ですね、これは一応主に4つあるっていうふうに言われています。でまず1つ目が保護の目的ですね。でこの保護の目的っていうのは要はその、傷口がこうできてしまっている部位にも最終的な固定で包帯使うことがあると思うんですけど、そういった時にやっぱりこう傷口のその装部というこの傷口の保護の目的で使うものがまず1つ目ですね。そして2つ目はこれは圧迫の目的で、前回その止血をやったと思うんですけれども、実際にその止血で出血を止めた後っていうのはこう血自体は止まってると思うんですけど、またもしかしたら再度出血してしまう可能性もあったりするので、そういう時に包帯を使う時はこの圧迫をして止血をしてもらうっていうその圧迫と、あとはむくみとかですね、浮腫って言ったりもするんですけど、そのむくみを、腫れですよね、そういうのを予防するために、圧迫っていう目的でも使われます。あとは、3つ目は固定っていう目的ですね。でこの固定の目的は、怪我で骨折だったりとか捻挫をしたり、あとはその、骨折捻挫をした後の治療でシーネって呼ばれるものだったりギブスって言われるようなものですね、そういうのを使った、添え木とかですねを使ったですね、固定をするときあるんですけれども、そういった時にその固定力をしっかり高めてあげるためにも使われたりしています。であと、4つ目はこれ、指示っていう目的なんですけれども、この指示っていうのは、その先の傷口とかに対してこのガーゼを貼ったりとかいろいろテープで保護したりとかってすると思うんですけど、それ、このテープなりガーゼなりで保護した後にさらにそれがずれたりしないように指示をしてあげるといった目的で使われています。はい、ありがとうございます。そんな感じですね。包帯だけでもいろんな役割があるんですね。そう、いろんな役割がねあるんですよね。大きく包帯って一括りに言われても、包帯ってちょっとこっちに並んでる包帯の方をよくイメージするかと思うんですけれども、実は包帯も大まかに言うと3つぐらい種類があって、この1つはこっちにあるのは巻き軸包帯って言われるジャンルになります。でこの巻き軸包帯があって、あとはですね、腕骨折しちゃったりとか脱臼した後とかに使ってるの見たことある方もいるかもしれないんですけど、2つ目はこの三角筋って言われるやつですね。でこの三角筋と、あともう1個はちょっとここにはないんですけど、よくここのお腹だとかこの胸周りだとかを手術した後にその後腹巻きみたいに巻くですね、腹帯っていうものがあったりして、そういったものが主な種類になってます。すみません、これ包帯って僕たち一般の人でも市販薬局とか行ったら買えるんですか？買えますね。ここに置いてるやつは基本的に薬局でも全部買えるものになってると思いますね。はい。自宅の応急手当箱みたいなところに入ってると役に立つ。そうですね。使う用途がいろいろ違うので、それに合わせて持ってると結構便利かなと思いますし、薬局とかに行ったらですね、ぜひ見てみてもらえるといいかなと思ってます。もう一個
この巻き軸包帯でも実はいろんな種類があって、それもご説明しておきたいんですけど、巻き軸っていうのはこのロールタイプになってるって、そういったものを意味するんですけど、これが自着性包帯です。で、これが非伸縮性包帯です。で、これ2つが伸縮性包帯。その中でもこれが弾性包帯です。実はこれ、これはね、全然伸びないんですよ。全く伸びないようなものから、こっち2つは比較的にこう引っ張ると横に伸びるようなこの伸縮性の包帯、こういう伸縮性の包帯ですね。結構伸びやすさですね。それも違ってくるんですけど、こう伸びるものがあったり、あとはこれがですね、こう自着性包帯って言って、この包帯自体をこうやって触っても何もベタベタしないんですけど、この素材がですね、この包帯と包帯ならこうちょっとこうテープみたいにくっつくよみたいな、そういった素材になっていて、はい、こっちの包帯は包帯巻いた後に他のテープを準備してこう最後止めなくちゃいけないんですけど、この自着性包帯は自分でくっついてくれるので、これはテープがなくても止めれるようなそんな包帯になってます。じゃあ実際に、包帯の巻かれ方をカメラマンゆめちゃんがやってみたいと思います。はい。包帯の巻き方の種類ってあるんですか？巻き方の種類実はなんか技の名前みたいですけど、6個ぐらいあって6個ぐらいあるんですよ。名前だけ言うと、観光帯、螺旋帯、爆水帯、蛇行帯、接点帯、亀甲帯。そう、なんかすごいなんか技の名前でしたね。でも、今日はその中でも一応最初の基礎編ということでよく使うような観光帯と、あと螺旋帯と爆水帯、これを紹介できればなと思いますので、やっていきたいと思います。お願いします。はい。まず巻き方のこのポイント1つ目は、この包帯巻くときは言われているのはこの体のこの幹の部分とこう指先とかでこっちの先の部分があったとしたら、この先の部分が末梢って言うんですけど、この末梢から体の幹、体幹って言われる方の向きに向かってこっち方向に巻いていきます。なるほど。はい。こういうことですよね。僕のなんだ、体の幹、真ん中に対してこの先っぽからこの中心に向かっていくようなイメージですね。先から中心に。はい。はい。これやっぱりこう血液の循環、動脈がこう流れて静脈としてこう戻っていく時のこの血液の流れをね、なんかしっかりこう流れやすくするためにこっちの向きで行っていきます。はい。で、2つ目はですね、この巻く時に、要はぐるぐる巻いていくんですけど、それが例えばこう1周目2周目は強めに巻いて、でも2、3周目は弱くっていう、その圧のかけ方がバラバラになるんじゃなくて、巻き始めたら巻き始めから最後までですね、基本的に均等な圧をかけながら巻くっていうのがポイント1つ目です。で、3つ目はこの包帯のこの巻き方の詳しいことなんですけど、このロールの部分が巻くときにこうやって肌面に当てたらロールが外側になるようにこうやってぐるぐる巻いていきます。今ちょっと仮に巻いてますね。こうぐるぐる巻いています。これがもしこのロールが肌面に対してこの包帯が内側に入ってしまっていると、こうね、巻くときにどうしてもねすごく巻きづらかったりして、さっき言ったポイント2つ目のこの均等な圧をかけるっていうのが難しくなってしまうと思います。これまた最後ポイントみたいな感じですけど、最初にこう巻き始めていくときに包帯をより斜めにしておいてもらって、一周ぐるっとしたときに少しねこう端っこを出しといてあげる。で端っこを出しといて、ここをねベロって折り曲げてあげます。今折りました。これね。でこの折ったのに対してまたもう一周上からこうぐるーっと巻いていきます。でこうやって端っこをもうちょろっと出しておいてあげると、この一番最初の巻き始めがですね、この包帯がずりにくいって言われているので、もちろんそれのポイントの一つとしてお伝えしておきます。っていうわけで、今、話したポイント4つをですね、ちょっと活かしながら巻いていきたいと思います。はい。で、一番最初は、ちょっとこう最初は斜めにして、手首の方から巻いていきたいと思います。一番最初のところを巻いていきます。
はい、こんなんですね。で、この最初の端っこをペロッと折ります。で、この上をね、こうやってもう一回ぐるぐる巻きましょうね。で、観光体っていうのは、こうやって同じ場所にこう何回もぐるぐる巻くっていうのがこの観光体というふうに言っています。で、ここやりすぎても分厚くなってしまって、よりずれやすくなっちゃったり、ここだけ圧が強くなっちゃったりするので、2周ぐらい、2、3周ぐらいですね、したら、どんどん螺旋状に上に上がっていきます。螺旋状に上がっていくときは、今このまっすぐだったのを少し斜め上向きにしてもらって、ぐるーっと巻きます。で、この巻いたときに、一番最初の包帯、ここでしたね。ここから、だいたい2分の1から、もしくは3分の2ぐらい、こうずらすっていうふうに言われています。で、今回はこの2分の1ぐらい、だいたい半分ぐらいずらした螺旋状に巻いていこうと思います。この螺旋状をシンプルに1回こうやって斜めらせたら、同じような幅で2分の1ずつぐらいこうずらして巻いていくやり方なので、このままこうぐるぐる巻いていきます。ちなみに前習った止血の時の声かけみたいけど頑張ってね、声かけって包帯の時とかってどういった感じで声かけします包帯の時はシンプルに、この包帯する目的って言ったと思うけど、こう多分止血した後のこれ、本来ならこうガーゼとかしてると思うから、このガーゼがしっかりずれないようにするために、ちょっとね、このしっかりずれないように固定するために、包帯を巻いていきますねっていうふうに言います。で、これ今私巻いてる時そんなにこうギュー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 思いっきりやってるわけじゃなくて、この腕にしっかりこう優しく沿わせるような形で進んでると思うんですけど、この包帯も本当にもう思いっきりやっちゃうと、逆にこの手の指先とかがしびれてきたりとか、あとはこう冷たくなってきたりとかって、そういうこともあるから予防させるために巻きながら、痛すぎないとかきつすぎないとか、手先しびれてないみたいな、そんな声かけはするかなと思います。ただ単にこうずれないようにさせるためにだったら、そんなにこうきつすぎなくていいと思うので、コミュニケーション取りながらやるかなってところですね。はい、で、今ここからここでぐーっと最後まで来ました。そしたら一番最後の巻き終わりは、さっきこれ最初でやったのと同じように、観光体で同じ場所にぐるぐる巻いていきます。なので最後はこうやってぐるぐる巻いて、で巻き終わりまでいったら、最後はこの端っこをテープで留めて終わりです。じゃあ次は、さっきは観光体と螺旋体をやっていきました。そしたら次は、観光体、巻き始めと巻き終わりは観光体で、その後にやるのが、爆水体っていう方の技でやっていきたいと思います。で、この爆水体は使い方用途としては、さっきの、螺旋状でも綺麗に巻いてはいけるんですけど、この巻き始めから巻き終わりのところが太さに結構差があるとき、例えばふくらはぎとか太ももとか、そういったところをやるときはこの爆水体と呼ばれる方がしっかりとずれずに固定ができたりもするので、一応そのやり方もねお伝えしておきます。じゃあやっていきますよ。はい、お願いします。まず巻き始めは観光体でいきます。観光体でいって最初1周したら端っこをペロッと。ここまででしょ。これは、巻き始めは観光体っていうのはどの巻き方でも共通してやれたらなってことですね。で、ここから爆水体は最初のこの1本目こう斜めに行くのは螺旋体と一緒ですね。で、螺旋体と一緒にこういうふうに下から上の方に斜めに向かってます。で、斜めに向かって上までこう来た時に、さっきの螺旋体このまま上に行くやり方でしたけど、爆水体はここから1個ちょっとこう下に下がるようにもう一回ちょっと下向きに方向を変えます。で、この方向を変えていく時も方向を変えて上から下の方に向きを変えて、でこうぐるっときたら今度はもう一回最初の元通り下から上の方に行きます。で、この時、螺旋体と同じような感じなんですけど、包帯のこのずらし幅は大体2分の1から3分の2ぐらいこうずらしていきます。同じように下から上の方にぐるっといって一周していったら、今度は上から下にこうやってぐるっとちょっと下げます。で、もう一回ぐるっとこっち戻ってきたら、今度は下からですね、下から上でぐるっと一周します。で、下から上が一周終わったので、
今度は上の方から下にぐるっとします。でまたぐるっと一周して下から上にテープ巻いて、この最後巻き終わりのところまで来たなって思ったら、最後は反包帯同じところにぐるぐる巻いて終わります。でここテープで留めるんですけど、糸がちゃんとほつれないように留まってるんですけど、そうなってない包帯もあったりするので、最後はね包帯1個ね折り返してあげて、でこの状態でテープ留めるとより固定がきれいにできると思います。はい。でこの爆水帯って螺旋帯と違って、この砲の一番先っぽの部分にこうね形が似てるので、なので爆水帯って呼ばれてます。確かに言われるとそう見えてますね。言われると皆さん、はい、ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。実際巻かれてみて、いろんな種類の巻き方を組み合わせて包帯って巻くんだなっていうことがすごく学びになりました。よかったです。はい。いや実際これが自分も使えるようになって、誰かをこう助けれたらかっこいいなって思っちゃいました。いいですね。はい。多分初めてやるときはなかなかうまくできなかったりすると思うので、そういうときは、この動画をね、ぜひもう一回見ていただいてとか途中で止めていただいて、何回か見てもらいながら、見ながら練習ですね、してもらえたらすごく嬉しいなと思います。はい、というわけで今日は一応、包帯の巻き方の中でも比較的使いやすいし、やりやすいし、あとは使う頻度も高いであろうっていうような、そういう基礎編の方をさせていただきました。はい、なので、今日の動画を見て、この医療とかですね、こういう応急手術についてもっと知りたいなって思った方や、実際に僕と一緒に包帯がかっこよく巻けるようになりたいと思った方はぜひ、チャンネル登録とグッドボタン、高評価をぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。コメント全部読んでます。コメントもよろしくお願いします。お願いします。絶対動画にします。よろしくお願いします。お願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。一人でも多くの人を救うためにチャンネル登録もよろしくお願いします。